世界最速ドラフト20231位入札予想一発。昨日のセリーグ編に続きまして、はい、パリーグ編でございます、うん、もう我々はね2023年のドラフトについて動き出しますから、うん、昨日のもうセリーグはちょっとやっぱり当たるんじゃないかなと。まあね、いいとこついてると思いましたよ。ありがとう。我ながら。ありがとう。はい。やっぱり行きましょうか。はい。1球団目。はい。千葉ロッテマリーンズ。1位でね、菊池投手取って、2位も友杉選手。うんうん。これいいよ。まあ、ショートは決まったんじゃないかな。決まったね。うん。で、先発も抑えて、うん、で、どこ行くかっていう感じなんですよね。で、キャッチャーは松川選手いますんで、うん、まあまあ、1位では行かなくてもいいかなっていうね。うん、なんで、まあ、ロッテとしては、まあ、念願の即戦力左腕に行くのか。ヤクルトに次ぐ。もしくはね、うん、来季の戦い方見てですけど、うん、俺は外野を厚くしてもいいのかなと思うんですよ。そうね。我々も振り返りだと、藤原選手とかに期待してるから、うん、今年はあんまり取らなかったんじゃないかとかね、予測は立てたけど。そう、来季次第なんですけど、うん、2021年のシーズンの WRAA とか見てると、うん、内容ね、意外と安田選手とか、うんうん、まあセカンド中村選手わかんないですけど、中村選手とか頑張ってたんですよ、うん、井上選手も WRAA は 悪くなかった。得点の貢献、ね、そうそうそう、で、うん、他のパリーグのチームと比べてだから、うんうん、なんで、外野がね、ちょっとね、その数値で言うとクリアしてたのが荻野選手、うんうん、ぐらいなんですよ、うん、実は、うんうん、なんで外野ね、まあ切磋琢磨っていう意味も含めてちょっと来季スラッガーいるみたいですから、そこバシッとね抑えて野手をちょっと固める、うんうん、当社吉井さん整備ある程度できるでしょうと。楽しみだね。うん、そうなのよ、うん、うん、って思ってるんで、うん、やっぱり野手はねなかなか1年2年育てるの厳しいですから、オーケーです。いれば、はい、ロッテの来年の1位入札予想は、はい、エネオス渡来外野手でございます。いいと思いますね。ああ、でユーティリティ最悪内野もできるでしょ、外野陣が好調だったら。そうなんだよね、うん、セカンドとファーストとサードと外野っていう感じなんだよね、うん、でエネアスのホームページだと内野手登録になってるんだよ。まあ最近の試合だとライトでね、うん、ずっと出てますけど、まあ来季の戦い方見てですけど、うん、渡来選手はそれでも言っていい選手、まあ、あとパリだったら DH っていうもうあるからね、誰かを DH 回してっていうの全然ありなんで、うん、僕はねロッテはそういう選手行けばいいと思うね来年は。いいね、もう、うん、来年即戦で言うともうナンバーワンレベルですからね、うんうん、続きまして、はい、楽天、はい、5ピードラフトとピッチャーに振ってね、はい、でその前の年は野手に振ってと。確年なのかな、確年みたいですね。それでバランスを取ってみたいですけど、うん、楽天なんですけども、うん、2021年の打撃成績に関しては、リーグ全体2位と、うん、得点力ねあったんで、まあ今年はピッチャーに振ったんかなとも思ったりするんですけど、うん、やっぱりね野手、野手ね、まあピッチャーに去年行ったから、まあ野手の年ってとも言われてるんですけど、うん、来年はね、そもそも僕はね野手の高齢化も決して無視できないんで、うん、できればねバランスよくいってほしいんですよ、うん、ピッチャーと野手の即戦力1枚ずつとかね、そういうドラフトやってほしいんですけど、ドラフト1位切るなら、うん、やっぱりスラッガー、スラッガーね、楽天もスラッガーが、あー浅村選手の年はちょっと上がってきたんで、うん、やっぱり返す人がいないと ね、 そうだね、出る人がいても、うんうん、出る人間は揃ってると思うんで楽天はね、うん、返す人欲しいね。オーケー、はい、それでは楽天の20231位入札予想は、はい、明治大学上田選手、うん、中日と競合になってます。うんうんうん、どちらかというと今楽天は内野手の方が補強した方がいいかなと思うんで、うん、ちょうどいいかもしれないですね。この上田選手が一塁でねベストナインとか取ってたんですけども、うん、三塁もやってたりね、はいはいはい、さらに言うと外野も守れるってことなんで、うん、まあ、サードでの獲得になるんかな。まあそうね、まあ茂木選手も頑張ってますけど、茂木選手器用なんで、うん、そうなんだよね、うん、いろんなポジションできるんでね、そこはね楽天はそこ強みなんだけどね、うん、そうそう、ユーティリティっていうね、いやいいと思いますね、うん、どっしりね、クリーンアップ打てる選手、ね、そうね、うん、続きまして、はい、日本ハムファイターズ、お今年矢澤選手から始まりね、まあ、ちょっとあの加藤選手がどうなのか分かんないですよね。まあね、まあまあまあニューヨークメッツにはいるんっていうね、これで入んなかったらサインを無駄遣いしたっていう、いや本当そうだね、すごいことやったなと思ったんですよね。まあ加藤選手と、まあ一応奈良間選手でね保険も打ったんですよ、セカンドに関しては、うん、なんでまあそんなに大ゴケするようなことはないかなとは思ってるんですけど、うん、そうすると来年ね、あ、やっぱりキャッチャーって思うんだけど、そうなんだね、1位でしょ今日は、うん、1位でもうキャッチャー切るって相当だなって思ったんで、今年見てこれはもう我々のチャンネル方針としてね、うん、ちょっとそういう風に
やってかんとなのかな、うん、でまあ報徳の堀くんとかいるけど、うん、現時点ではちょっとまだ1位、松尾くんレベルかなって思うとちょっとあれなんで、うん、まあキャッチャーも1位はないかなと、うんうん、考えて、外野はもう猛満体ですよ。矢沢選手もまずやるか分かりませんけど、やんないとしても猛満体なんで、うん、岡村さんだけど ややこしいな。ごめんなさい、ちょっと世代なんで、ややこしい世代なんで出ちゃいましたけど、急に映画のドラフトを始めたと思って、怖い。いやいや、スルーしてもらってもう満体だったんですけど、これはどっちだいいんですよって考えると、うん、来年もピッチャーピッチャーね、うん、もうちょっと厚くしても全然いいんで、うん、ピッチャーね、いくかなっていう測定ラインでまた厚くするかなと思いますよ。わかりました、はい、という結果と日本ハムという球団の特色を絡めて、うんうんうん、来年の1位入札予想は中京学院大学赤坂投手、うん、ポテンシャル系ね。ポテンシャル系ですよ。今年も庄司選手が2位残ってたら庄司選手硬かったと思うんだよな。言ってたっぽいよね。なあ、うん、馬力がすごいからね。うん、195cm、102kg よ。ああ好きそうね。でちょっと制球力はまだ、うん、安定したいところあるんですね。そうそうそう、まあ、今年の1年間、うん、様子見てね、うん、好きなんでしょバレてますよ。続きまして、はい、西武ライオンズ。西武は僕はいいドラフトしたなと思うんだよね。いいね、いいね。ライオンズ、うん、外崎選手の残留と、うん、これでかいな。これでかいよ。ちょっと4年、もういるね。ずっともうお墓建てますって言ってたなまあだから来年以降分かりませんけど、まあ、全員出ないさそうね、感じ見てると。全員残る、いや全員残るまでは言わないですけど、うん、全員出るまでは僕は思ってたんで。ああ、はいはいはい、はい、そうすると、うん、この流れやっぱりカズオさんの求心力、うんうんうん、やっぱり一緒にプレイしてたっていうね。あとやっぱスポーツマンナンバーワン決定戦とか見てたんじゃないか親御さんが最悪浅村選手帰ってくる可能性もあるなと思ってますもん。すげえな、カズオのだって憧れの人は和夫選手ですからね、浅村選手。スターウォーズ的な感じだったのかな。なんかよくわからんけど、時系列が。ワン、ツー、スリーが始まるっていう。そうそうそう。で、まあ、広間選手取って、外野厚くしましたんで、うん、で、古川選手も取ってね、うん、2位で。いや、長期的な目線もあるなって思う中で、うん、来季もロマンで来る気がするんですよ。長期政権だ。うん、長期政権見据えて、うん、で山川選手正直ねちょっと分かりませんけど、やっぱりホームランバッター、将来ホームランバシバシ打てるっていう選手、古川選手も期待してると思いますけど、うん、来季もいるんでしょと。その選手をね、僕はこういう球団が行くんじゃないかなと思ってます。分かりました、はい。西武ライオンズ来年の1位入札予想は花巻東佐々木麟太郎君。今まで出てねえんだよ意外とね。いや、もっと行く可能性ありますけど、やっぱり山田太郎でしょと。山田太郎だよね、まさにね。まさに、うん、こういう選手がもしこうやってこういう情勢でね、うん、あれ意外と僕は行かないぞと、うんうん、いう情勢になった場合、 GM またこじらせ合いがあんだけ苦労して付き合えたのにこんな若い子の手出す第二章ですね。だからダメだ、もう絶勝利されない。純愛だからみんな応援してたの。結局若い子がいいのかい。そうだよでもね、こういうあの将来のスラッガー候補を1位切ってくる説もあるんですよ、やっぱライオンズはね、うん、らら、うん、なんでまあ凛太郎くん行くなら、うん、現時点では西武が1番かな、なんかね、うん、それは思ったね、うん、続きまして福岡ソフトバンクホークス、うん、行きましょう。はい、行きましょう。もう白旗あげとくか。あ、そうね、バランスシートも出す必要ない気がするもう僕これに乗ってない選手が多すぎて正直わかんないんで、うん、まあ一番、うん、ポテンシャルありそうな選手行く。王の一声か。王の一声でしょうね。触れるの強く投げる。そうイエスイエスノーなんでポジションあんまね関係ないかなと思いますよ、うん、ユーティリティの選手も多いですから、うんうん、一番触れる選手。わかりました、うん、野手でいくと思います来年も。ソフトバンク2023年の1位入札予想は鹿児島城西高校明星。これ自信あるよ。ああ、好きなんでしょ。で九州ラインで。そうそう、九州ラインで。ああ決まりですね。決まりです。これはもう公言してもいいですめちゃめちゃおもろいよなまだ入団会見前に来年の村友選手の公言をする同じポジションの選手はなんて思うかね。確かにあるね。だから念願の左腕っていうのもあるけどね。ああそうね、そうなんだよ。でももう念願の左腕って2年言い続けて、うん、ことごとくね、まあ、この細野君を待ってたっていう説もあるけど、うん、そんなねことないと思うんだよ、うん、
2年後3年後の選手を当てにするってあんまりないと思うよね。心のどっかで思っとるかもしらんけどな。あ、逆指名があった時代ならまだしも。そうね、計算できるからね。なんでもう来年もやっぱりポテンシャル、王さんの目の黒いうちはポテンシャルでいく。そうだね、うん、はい、で最後、はい、オリックス何もねえんだけどな。ドラフトいいだろ来年も。ただね、今年杉澤選手取りましたけど、この日本シリーズ見ててももうちょっとやっぱり長打打てる選手、スラッガータイプ。しかも吉田選手がメジャー行きたいっていうね。そうなんだよ、気持ちもあるっぽいから、うん、なおさらだな。なおさら、そういう選手を実はオリックスも欲しているところはあって、紅林選手とかね、まあ大型ですよ、で内藤選手も取ったけど、そこがやっぱり上がってくるまで、来年また即戦力で4連覇目指してね、そういう即戦力の、スラッガータイプ来年は取りに行くんじゃないかなと思ってますよ。わかりました。はい、でポジションで言うとセカンドになるのか、なおよしだろう。まあ足立選手がね年齢上がってきた37歳の年なのか、来年のシーズンはって考えるとセカンドがベストですね。そういった事情も加味して、はい、オリックス2023年の1位入札予想は慶応義塾大学広瀬選手とさせていただきます。まあそうね、いいと思います。なのでまあ内野の中心は広瀬選手、紅林選手、内藤選手あたりになってくるから、まあ宗選手はまだね20後半なんで、そのあたりで回しながら、じゃあ次は外野かなっていう順序のような気がしますね。そうだね、正直ね今モンリスト的にはね、即戦の内野手がすごく少ない選択肢が、これさらに注目してみようと思うんだけど、その中でセカンドもできますよ、打てますよってなると今広瀬選手なんかが、そのかなり上の方に来るのかなって感じかな。はい、最後の一戦大事ですね。最後の一戦セカンドはのね選手は守備ですだと本当にというパリグロ球団の1位入札予想でございました。はい、ね、皆様のご意見、ぜひぜひ参考にさせてください。はい、また明日お会いしましょう。ありがとうございました。ありがとうございました。いざ当て込むと30人ぐらいリスト持っててもグッとしなっちゃうね。なるね、やっぱりそれぞれ補強ポイント違うからね。カープは昨日言わせれた、渡辺選手も、なんかなんでカープだけ2人目、おい、なんだそれあーえいかんはフェドローに輝く語呂ある。チャンネル登録お願いします。